みんなで一緒にモンハンライフのアートと言います。今回は属性毒の紹介。火や雷、睡眠や麻痺などは使う機会が多いと思います。前作のアイスボーンでは極端な弱体化を受け、日の目を浴びることはありませんでした。その理由はとある仕組みによるものです。まずはこちらをご覧ください。2秒間隔で10ダメージが入っているのがわかると思います。修練場の場合、30秒間、2秒間隔で10ダメージ、合計で150ダメージが入ります。毒はモンスターに設定された蓄積値に到達して、初めて毒状態になります。アイスボーンの場合、毒状態が治ると次の蓄積ができます。そのためいくら毒の属性を入れても効果がないというものでした。今作の場合は蓄積が残り1ぐらいまで溜まり、毒状態が治ったら即状態以上にできるというものです。それではこちらの映像をご覧ください。毒状態が終わった直後に毒弾レベル1を打ちます。するとすぐに毒状態に移行します。これは古い作品の仕様と同じです。古い作品では属性に悩んだら毒を持てと言われるぐらい強く、ほとんどのクエストをクリアできるほどでした。毒のダメージはモンスターによって設定されています。それではいくつか紹介していきます。まずは毒といえばクシャルダオラ。最初の毒から34秒間、1秒間隔で14ダメージ、合計490ダメージを稼げました。では、毒と相性が悪い、オーナー寿司で確認してみます。1回のダメージは同じ14、1秒間隔で14秒継続、合計ダメージは210です。次に下位と上位で差があるのか確認をしてみます。時間と間隔に差はなく、下位は10ダメージ、上位は14ダメージでした。おそらく下位が基準の1倍で、上位が 1.4 倍ということだと思います。各モンスターのダメージをまとめたのがこちら。ダメージの間隔はいずれも1秒でしたが、アイスボーンでは危険度の応じ、1秒から3秒という設定でした。注目したいのが継続時間と合計ダメージ。この3体は合計ダメージが210です。この3体をハンターノートで確認してみると、毒の合計ダメージ量はいずれも1メモリです。同じように合計ダメージが280の2台、ハンターノートのメモリは2です。そしてダメージが最も多いクシャルのハンターノートはマックスです。ではメモリが3のモンスターはいくつなのか確認しています。結果は25回、合計が350ダメージでした。ダメージをまとめるとこのようになります。
最初の3つは50感覚で、最後だけダメージが跳ね上がっています。現状、メモリの最大がクシャルしかいないので、100% ではないですが、参考にはなると思います。次に、大夏地の防具スキル。レベル3に毒の効果時間を高めるという説明があります。これは時間を2倍にする効果で、非常に強力です。ただし、冒頭で説明した通り、今作では毒の蓄積が常時行われます。そのため、毒の耐性が低く、移動が少ないモンスターの場合、毒属性強化だけでも十分ということもあります。この辺はプレイヤースキルにより大きく変わってくるので、臨機応変につけてみましょう。では、毒装備が強いのかというと少し違います。例えば、蒸気のような装備を組んだ場合、快適系のスキル構成は難しく、被弾が多いということもあります。その場合、毒にこだわらない方が強かったということはいくらでもあり得ます。また、一発でダメージを稼げるわけではなく、継続ダメージという点で火力が落ちることもあります。こんな感じでイメージすると分かりやすいかもしれません。参考として、こちらの構成を紹介します。武器は、大夏地の双剣。頭と腕は、匠がつくクシャルとマガド。残りが大夏地防具です。そこに装飾品でランナーと砥石拘束で完成です。毒属性強化を最大にする場合には、毒樹が一つ必要です。この構成の場合、白の切れ味がそこまで長くなく、砥石拘束はあった方が便利です。五石は自由に付け替えが可能で、体術、かける虫使い、回性能、回避距離、技物あたりが候補になります。硬いモンスターの場合は、頭を大夏地、腕をティガノ、心眼鈍器もおすすめです。紙五石で回避距離がついていますが、必要なスキルを埋める感じでいいと思います。では、毒のまとめです。各モンスターに対し、毒のダメージは以下の通り。1、ハンターノートの合計ダメージ量のメモリが目安です。左から順に150、200、250、350。上位の場合は 1.4 倍です。ダメージはすべて1秒間隔です。毒状態中、毒の蓄積は残り1で止まり、治り次第即状態異常にできます。霞川の恩恵は効果時間を2倍にする効果です。アイスボーンに比べ、はるかに使いやすい性能になっています。以上が毒のまとめです。おまけで、上位クシャルの討伐の様子を載せておきます。全然うまくないので、参考にならないと思いますが、興味のある方はご覧ください。
手加減なしだよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。もし参考になりましたら、評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。ぜひこちらの動画もご覧ください。